見てください。すべての具がとろけて混ざった100時間煮込みカレーです。わあ、すごく美味しそうです。では早速美味しそうだね。いただきます。それでは皆さんまた来週。そろそろ寝よっか。お腹減った？大丈夫。ちーちゃん、今から食べちゃおっか。